で自分の足の力を使って、これ僕しかできません。すごい、前見て前見て前見て、上がって手すりしっかり持っていて、こっからはね、15分ぐらいはね、緩やかなところが続きますよ。はい、ね、なんかもう景色とかをね、楽しんでいてくださいね。ここら辺の景色なんかはね、こういったイカダとかラッキングとかじゃなくて見れない景色ですね。うん、ああ、そっか。はい、見てくるところが少ないんでね。こっから僕ら、イカダ氏がちょっと大変なところです。あ、そうなんですか。こうやって体を、ね、進めていくんですよ。こう差し込んで、で自分の足の力を使って、すごいすごい運動だね。これ大変だね。人力だ。スピード感すごい。すごい力入れるよね。人も量産も高いし。生地深いところで水深がね、25メートルくらい。そんなにある、うん、信じられない。流れがないんで、こうやってロープとか引っ張ったりして、うん、これから。25メートル。すごいね。川で25メートルか、何年だ、こんな細い川でな。こういったね、竿をつく場所もね、100年以上前からね、同じ所を掘ってきてるんですね。だから跡がね、だんだん掘るできる。そうです。ちょうどいい跡がね、できたんですね。僕らなんか最初、このイカダ氏になろうと思って入った時にね、場所を覚えるんですけど、なかなか覚えてなくて、大体1年ぐらい前から。明るくなっちゃう。せやな。場所がいい、こんな広いところで1箇所覚えるなんて、ね、そこら辺でね、ちょうどいいところが多分、うん、これやはだ、立ち替わり入れ替わり、うん、そのままなの、うん、やるあれで引っ張って、お尻の引っ張りに、10年で僕が極めた技を披露しましょうかね。この棒を見といてくださいね。みんな思っきり、おお。ちょっと
それ僕しかできません。すごい、やばい、見て前見て前見て、おお、こんなピンポイントに。これ本当は500円かかるんですけど、ただし、これ下について戻ってくるわけじゃないんですよね。じゃないんですよ、これ深すぎてね、そこにつかないで浮力で上がってくるんですね。下についたらね、変な方向飛んじゃいますね。方向左側でしたらね、手すり出てもらって足つけて大丈夫ですよ。よかったらつけてください。いい作業で流れてくる、こうやってやってくる。誰か拾ってくれる。もうびちゃびちゃ。そうだから今更も濡れようが濡れんとこがどうでもいいやんっていう感じになっちゃった。もうどうせなら腰までつかれて。今ね、座って向いている方向がこっちが三重県ですね。はい、そうこっちが三重県で、で進行方向のこの右手が和歌山県の和歌山村になりますね。ちょうどね、この川の真ん中が県境になってます。今真ん中よりね、ちょっと手前なんで、今和歌山県のね、川の。ただは長さが約ね、30メートルあります。そんなにある。大体ね、7トンとか8トンとか9トンぐらいの重さがあります。体の材質っていうのは、これは杉の木を使ってます、ね。これ僕一人で作ってます。え？この板だね。すごい。台風がね、まだ直撃してないんで、年間通して今一番綺麗な川です。まあ、いつもだったら今頃はね、もう結構台風とかでやられちゃう。前の下並み立っているところちょっと
度にカーブしてるね、急流になります。結構右側に攻めてきますんでね、うん、川でも難所です。今ね、手首しっかり持ったままね、座ったままで行きます。はい、お邪魔します。3人がかりですか。いや、私邪魔しに来た。ちょっとここで休憩しに。ここをミスってしまうと後ろのペトがポッと残る。この左手の、ね、岩をずっと見てもらいますと、カエルの形しているカエル岩、これ、うん、このぐらいの角度が一番、これよ、これよ、うん、この上のこれ、うん、確かにこの角度見ますね、うん、ここがね、三県庁が同時に見える場所ですね。こちらは和歌山県北山村、三重県熊野市で、ここが奈良県ですね。ここを三県境と呼びますね。